みんな星いっぱいありがとう。おはよう。はい、ふむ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 、私はここにいるので、あーるー、ありがとうございます。皆さんにたくさんのラスマイルをお届けします。新潟県出身、中学3年生、15歳のベルちゃんこと磯ベルアです。よろしくお願いします。まつさん、バラありがとうございます。待ってね、今さ、昨日の購入品を紹介したいと思います。昨日100均行ってきたんですね。目が、あ、ごめんね、今全然あれだよ、 R 言わなくていいからね。今ちょっと制作をしようと思いまして、まずこちら、なんかさ、普通にさ、こういう濃い色、濃い画用紙にしようと思ったら、こんな可愛い色があってさ、なんか、ね、パステルカラーの、なんて可愛いんでしょうか、ね、こんな可愛い色がありまして、これを購入し、そしてなんだろうね、全面のり、なんていうの、ちょっと見るねピタッと跳ねる全面のり付きみたいな、付箋100枚付きですそれを購入し、私はこの色を選びます。そしてこの紙ちっちゃ、紙ちっちゃ、まあ、これにこれを貼りたいなと思っています。とりあえずちょっとこれでやってみますね。今から昨日の分をちょっとやってみようと思います。まだ残ってるので、メモがどうなるんだろうねと思って、皆さんおはようございます。みんな星ありがとうね。ぜひぜひカウントの方もよろしくお願いします。はやー、なんかさ、順位じゃないけど、まあ、順位は7位という順位いただきました。昨日のお昼頃ですね。そう、昨日のお昼頃に順位7位をいただきました。で、今の時点が多分今、なんだろうね、ランク外かな、多分ランク外今なので、これはまずいということで、私は頑張りたいと思います。朝で挽回昨日の夜で越された朝で挽回します。紹介しなせた、ココア飲んでます。本当にココア飲むといいの、うん、元気が出るココア飲むと元気が出る。でもなんか声枯れてるんだよ、何があったっていう。みんな、なんかみんなさ、みんなっていうかココアの缶買ってくれた人がいるんだけどさ、ココアどこ、私は誰っておもろ面白いな。カウントよろしくお願いします。買ったけど、ルアちゃん想像してたのあれじゃないです。いや、でもああいうのが私は飲みたかった。ちゃんと見てよ、ツイッターありがとうね。
がとうございます。そうなの、私急激にフォロワーが増えたんです。みんなそうなんだけど、なんかイベント始まるとフォロワーって増えちゃうんですよね。びっくりしました。ゆきちゃんとすごく差がついちゃったちょっと私追いつけるかもと思ったら追い越されちゃった。あら、りゅうさん、タコありがとうございました。クタクタクタコありがとうございます。おはようございます。頑張ってくださいね。ありがとうございます。今ね書いてます。制作してる、制作中、ルアシ制作中。みんなさ、あとツイートもありがとね。なんかさ、いつもよ、なんかイベント中だからか、いつもよりなんかみんなツイート数が多くて本当に嬉しい。持ってるあのツイートしてくれてもいいんだからね全然いいよ。テイありがとうございます。テイ、みんなテイしてますかてかみんな今さ、他の動画見に行ってる。まさか、なんかそうだよね、絶対そんな気がする。みんな頑張れ。みんな他のルーム行ってる気がするんだけど、そうでもないかな。やばい、書くのがゆっくりだ、ごめんね。いた？あ、よかった。みんな生きてる？みんな生きてますか？どこにいるのみんな？みんな他のところ見に行ってんの？星集め？カウントしてる？ありがとうね。ごめんね、忙しいよね。こんなくだらないさ、話に付き合ってくれてありがとうね。おしゃつめだよ、本当にありがとね。てい、ありがとうございます。今6時9分です。みんな星ありがとう。私3週の意味がやっと分かってきたの。すごくない？急成長成長っていうのか分かんないけどさ、私にとってはすごいです。やばい、意外とさ髪がちっちゃいんだけど、これつなげていけばいいか、これから。いや気にしない、ちょっと待ってね、最後書いてる。ほんとかわいい、ありがとうございます。なんかルーヌ
寝起きがちょっとパッチリして良くなった。多分宿毛矯正したからまず髪はあんまりしなくてよくて、多分顔の方に集中できたんだと思う。わかるかな、なんかね、いつもは髪がやばいと思って髪の毛をやってたから顔の方はあんまりできなかったけど、今日はリップが塗れた。それだけだよ、リップ塗っただけだよ。お、古川さん、ハートありがとうございます。じゃあみんな何時くらいにさ落ち着くかな。星落ち着いたら教えて。星落ち着いたら教えてください。ハート100個ありがとう、ありがとう、嬉しいな。よいしょよいしょよいしょ。落ち着きました。ほ、本当に12分で終わるんだ、そういうのって。早っ。よいしょ。待って、私の勘違いでもう一個書きます。6時20分過ぎ、 OK。 それまでちょっと作業してるね。どうも。ごめん、目指せ5位以内ね。そうです、私はそこを目指します。目指しますって言ってたらさ、書くのミスったんですけど。ねえ、ミスったのでいい？ミスったのでいいかな。見てこれ、あ、なんだっけ、何言おうとしたんだっけ。ちょっと待って、タコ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 、ちょっと待ってね。ね、ありがとうごます。財が抜けてたけど、ちょっとごまかそうね、そういうのは。よいしょ。うわ、すごい、なんて細かい。オッケー。ちょっと待って、タコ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 ちょっとするね、ちょっと待ってね。よいしょ。ケンタロウさん、ハートありがとうございます。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。え、小川さん、タコタワーありがとうございます。ありがとう。せーの、タコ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 、ありがとうございます。すごい、なんかすごいね、びっくり。タコタワーって初めて知った。そんなものあるんですね。そんなものあるんだと新しい発見がありました。ありがとうございます。
嗅ぎます。ルアシシカありがとうございます。おはよう。すごいな、面白い。ルアシシカありがとう。ほらありがとうございます。お、15分経過した。41日連続配信中です。やったー。これいつまで続くかな、私の毎日配信。ずっと続けられるかな。朝からルアちゃん見れて今日も頑張れる。え、嬉しいんだけど。頑張ろう、マジで。タコ祭りね、タコ祭りは春ちゃんだな。星集めてきます。せい、いってらっしゃい。ありがとうね、ルアのために。みんな大好き、マジで。ルアのためにやってくれて嬉しいよ。西終わりありがとう。私昨日さ、メール結構長文かけたと思うんだけど、みんなどう思う？怖いな、ごめんね。え、待って、まさか、まさかだけどちょっと数えていい？タコまみれやん。え、それな。え、リュウさん、タコタワーありがとうございます。せーの、タクタクタコタコありがとうございます。すごい嬉しい。タコタワーって本当に存在するんですね。いい圧を感じるメールです。あ、よかったです、よかった。ありがとうございます。ちょっと待ってね。よいしょ、よいしょ。私な、よいしょって人かな。書けました。1個目終了です。ありがとうございます。これちょっととりあえず貼るね。とりあえず設置します。どうやって貼ればいいの、てかどうやって貼ればいいか問題。これ最終的に結構、残したいから、こういう。またまたことは本当に？待って待って待って。本当に。ねえ、ありがとう、リュウさん、たことはもう一個ありがとうございます。待って、すごい、舌がすごかった今。タコがすごかったよ。ありがとうね。タクタクタコタコ、ありがとうございます。ふむふむ、ありがとうございます。そういえばもうふむふむ日があとちょっとだね。すごいタコが大量に。面白いね、タコまみれ。タコタコじゃタコまみれみたいになっちゃうね。面白いわ。やばいやばいやばい。タコまみれってなっちゃう。どこに設置したらいいの、こういうのって。とりあえずここら辺。書くのが追いつかない。そうそうそう、すごくありがたい。ありがとうね。もう一枚描きます。すごい、赤いタコだ、久しぶりに見た。ありがとう。
せーの、タクタクタクタコ、ありがとうございます。なんかさ、他のグループさんではさ、なんかハートとかがさ、色が違ってびっくりしたんだけど、 NGT48 はピンクのハートとかタコで合ってますか？なんか水色とか黒とかを見たんですけど、なんじゃそりゃみたいな、可愛いと思った。笑顔が見られてこちらも幸せになります。嬉しい、ありがとう。何色にしよっかな。次緑にしよう。昨日は久しぶりに授業が受けられたんですけど、昨日に限って昨日に限ってなんか全然さ、なんかそんな行かなくてもいいような授業で昨日に限ってなんかさ、音楽とかさ技術とかばっかりでさ、びっくりした。時間割分からないで行ったからさ、なんか全然行かなくていいんじゃねっていう授業ばっかりでびっくりした。まあでも行って意味があります。だって勉強したら社会だけだよそれ以外だって学活とか音楽とか絶対行かなくていいよねいやそういう時がさ、本当に休んでもいいんじゃないかくらいなんだけど、本当にこういう時限って学校はね。でもさ、まあ普段めっちゃ毎日学校行ってたから、そういう時はなんかたまにそういう教科があってもいいなと思ってたんだけど、まあ、今状況的にね、今はね今はちょっと勉強がしたいですって感じですマジ勉強したい、マジ遅れてる。だるま100個ありがとう。イベント頑張ってありがとうございます。声枯れてる。何、どうしたどうしたどうした、うん、ありがとうございます。ちょっと待ってね。だるまありがとうございます。橋本環奈さんは久しぶりに学校へ行ったら校舎がなかったってこの前話して、本当ですか？廃校しちゃったってことか。あ、確かにそういうのもあります。テイ頑張って、ありがとうございます。頑張ります、ありがとう。かなりさん、星ありがとうございます。朝の配信だけ初日の内容はすごいね。本当にマジでなんだろうね、マジで見に来てくれた人全員に感謝します。ありがとうございます。本当になんか朝早く起きてよかったなって思った。本当はもっと寝たかったけどいつも本当はもっと寝たいけどさ、頑張ろうと思って寝てみたら意外と良かった、いい結果が出ました。でもね、今あれか、5位が芝野由紀ちゃんなので、今芝野由紀ちゃんと何個差だろうね、多分2倍くらいあるんじゃないかな。今私が30とかで2倍以上あるな絶対。私今30万とかでさ、あ、1000人の出資さんありがとうございます。傾
になるかな。3週間あと終了です。ありがとうございます。お疲れ、お疲れ様です。きちゃんの朝配信とか初めて見た確かにね、ゆきちゃん結構夜に配信するもんね。私これでさ、私5位に入れたらさ、感動して号泣なんだけど。学生メンバーてかツイッターなんか圧倒的不利みたいな、いやすごいそこ強調するやんみたいなすごい嬉しい。でもそうやって宣伝してくれるのは超嬉しい。ぜひルアシ挑戦中でも拡散よろしくお願いします。みんなで頑張ろう。そうだね、頑張ろう。すごい背中向けてよし、オッケー。号泣の顔は変顔に入りますか。いや待って、号泣の顔ってなんかイコール変顔みたいなんでなんでや、イコール変顔はなんで昨日の公式発表だと2倍はさなかったと思う。あのね、なんかファンの方がなんかもうポイントを知っているんですね、現在のポイントを。あ、ルアのファンの方じゃなくて、まあ何かしらの人物の方が、今よく私も分からないんだけど、まあツイッターでそれを発見して、今現在時点なんか今の時点でこんな感じみたいな感じで、昨日の夜ですね、多分あの投稿されたのかな、それを見たら2倍くらいになっててびっくりした。みんなで頑張ろうね、頑張りましょう。ご飯食べてない。あるとしてもトカチしかないよ。ヤヒコの風さん、星ありがとうございます。おはようございます。本当に嬉しい、これマジでみんなありがとうね。リアルタイムで分かればいいのにな。確かにそうなったらあれだよね、なんか最終日すごいことになりそうじゃない、追い越したら追い越されたりみたいなメンタマさん、タコありがとうございました。クタクタクタコありがとうございます。お腹すいた、めっちゃお腹すいた、やば、生きていけるかな。トカチ食べたいと思います。最近トカチばっかり、みんな大好き、トカチ大好きだよね、みんな。ピーメガネさん、星ありがとうございます。ハートありがとうございます。抗菌ユーザーのポイントさせて出すんだろうね。あーそうだよね、だってそれ以外ポイントってどこにもないよね、どこにも出されてない気がする。ありがとう、星ありが、星とかハートとかありがとうね、とかツイってみんな大好き。今日は久々のお絵かき配信も楽しみにしてるね。うまくなったんだもんだな、多分うまくなったはず。みんな楽しみにしててください。ハートが似合うルアシ嬉しい、似合う、似合ってる。うん、ヨーグルトだけパンとか食べないの、食べたいけど、まあまあちょっと我慢。ママがなんか持ってきてくれたらいいな嬉しいな
リアルタイムだと譲り合いが違う競う、ん？リアルタイムだと言って競うって感じが譲るって感じに見えた。やばいやばいやばい、どういう目してるんだって感じだよね。ごめんなさい。リアルタイムが競い合いだから、ん？リアルタイムだと競い合いが激しくなりすぎるから、 AKB さんのカップリング選抜もこの方法だったからね。あ、そうなんですね。やっぱりそうだよね、リアルタイムで見えちゃった。しかもなんかそのショールームさん側も忙しいと思うなって、すごいね、ラグとか起きないようにしないと、頑張らないといけないじゃん。そうだよね、夜にビッグ食べてたもんだな。そう、さっきのビッグなパスタを自分で、ここ大事、自分で作ったんです。ルアクッキング、ルアクッキングして、はたありがとうございます。してあの食べ物はとっても辛かったんですけど、だから辛いの苦手な方はちょっとって感じです。ほんと結構辛くて、それプラス私はね、なんかなんだろうね、味噌汁を飲みました。普通にあれだよ、ママが作ってくれててくれていた、わかめの味噌汁です。もう味噌汁って言った方がいいか競り合いっていうの、そうなんだ、ありがとう。明日明後日はまともに参加できない、ごめん。いやいや全然、来てくれて嬉しいよ。競り合いっていうものね、競い合いとちょっと違うの意味は何だっけ、800ワットが一番強いワットで、600ワットが2番目、次500ワットだっけ、500ワットが3番目に強いワットなんだなということを知りました。だってさ、なんか800ワットだと何分、600ワットだと5分だったとか、なんかいろいろあって、え、どれにしたらいいのみたいな、どれもあるなと思ってピッピしながら、結局真ん中の600ワットでやりました。で5分半チンしたね。その間はね普通に携帯いじってて、そしたらピーピーってなったから、お、終わったと思って、はい、意外と5分ってあっという間だよねレンチン。そうだよ、お茶さタコありがとうございます。タコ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 ありがとうございます。電子レンジ爆発しなかった、なんかすごい音はしたけど、だから、え、何何何、なんかやってんだけどみたいな思ってたけど大丈夫だった。途中から言わなくなった、なんだったんだろうね、ミシミシ言ってたからさ、最初電子レンジが。明日とおしゃべり会だね、みんなおしゃべり会来てくれるのみんなどう？明日ハロウィンだそんなことないけどね。明日はまあハロウィンの日ってことで、ラーは仮装します。第1部がなんだっけ、第1部がセーラー制服、第2部がピンクのメイドさん、第3部って言えばいいのかな、第5部がキョンシーです。まだ試着をしていません、今日してます、してます、今日しときますWはコンビニとかの業務用、あ、そうなの、なんかさ800ワットが一番早いからさ迷ったんだよね、一番早くてよくねみたいな。
600ワットで定位、あ、そうそうそう、定位としました。オレンジがミシミシしたからどうなんだろうと。くまたわありがとうございます。あー嬉しい。待って、くまどこ行った。え、待って待って、大事、え、こんな大事な時なんでくまどっか行くの。え、うち、え、あった、びっくりした。じゃん、かわいいでしょ。ありがとうございます。いや、え、本当にあれだよね、あのおしゃべり会とかも来てくれて本当に嬉しいです。ありがとうございます。わー、おしゃべり会本当に嬉しい。マジで、うちわもありがとうね。またはね、本当に嬉しい、ありがとう。ママさんが先に試着試着したのかな、わかんない、ちょっと聞いてみるね。そう、ハロウィン行きたかった本当に。うん、クリスマスにおいで、12月10日おいで。ね、なんか半ついてんだけど、どういうこと、何事。着したまま学校行こう。それすんごい二度見三度見されるやつじゃん。マフィーちゃん今日も会えた、やっほー。私のマフィーちゃんみんな大好き。え、ルアよりも可愛いよね正直、マフィーちゃん。いや正直に言いなさい、こっちの方が可愛いです。この子が配信してたらもうすごいことになるよね。あ、もうかわいい、もう、うちの弟子だわマジで。弟子だわマジで。もうこっち脇に挟んどこう。明日明後日イベント参加できなくて、から熊タワーで応援。本当にありがとう、ありがとうね。マフィーくんではない、マフィーちゃんだね。この時間になるとみんな帰ってくるはずだよ。本当にみんなおかえり。みんな戻ってきて、本当に星ありがとう。アンデさん星ありがとうございます。そんな同級生にいたら気になりすぎる。ルアシにいてまつげパッチリ、本当にまつげ2本しかないよこの子。じゃあそれでもさ、こんなに目が大きいって何なんだろうね、どういうつもり君は。マフィーしか勝った。うん、そうだね。あのルアルアルアも言ってくれてもいいんだよ。ルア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 マフィーちゃんのルア版言ってくれてもいいんだよ。ちょうど戻ってきたよ、おかえりー、おかえりー。俺のマフィーし。だってみんなマフィータンになってきてる、だんだん。マジでお腹空いた、ママなんか持ってきて。絶対聞こえないよね。なんか食べたーい。だってマフィーしか、ルアシしか、ありがとう。マフィーちゃんの話しててルアシしかは超嬉しい、ありがとうね、そこに紛れて。でもマフィーちゃん変顔しないから、でもさ、その代わりマフィーちゃんよそ見してるからさ、どこ向いてんのって感じだよね。全然目が合わない、こっち向いてる、ずっとあさっての方向向いてるよ。どういうことなんでしょうか。ニープラーって言っ
ちしてますそっぺがハートだ。そうなの、ほっぺかわいいよね。私ハートないけど、ここが違いかな。うん、みんなもさん、ハートありがとうございます。無比次第人気、それな。みんな何？大声で叫んでみたら何か持ってきて。ルアちゃん、そこにマジックあるからハートかけるよちょっとそれはちょっとあの学校に行きたくなります。なんかさ、ご飯食べるときにさ、やって、はい、いただきます、こうやったときに、え、ルア氏どうしたみたいな、なんかハートついてないみたいななっちゃうからさ、ちょっとそれはちょっとやめとこうハートついてないってなっちゃう、絶対面白いじゃん。あ、紙でハートはいいね、紙でハートはいい案ですねお尻にもなんかって、そうなの、まずお尻にここ、なにこの丸、マジ可愛いんだけど、なに、え、私ついてないんだけど、こんなの、なになに、ここさ、ハートがついてるんです。こっちはピンクのハート、こっちもう赤いハート、わー可愛い、これね、これもともとマフィーちゃん売っていたんですけど、でもなんだろう、なんかに応募したら当たったんです、この子。だから急遽あのなんだろうね、配達で運ばれてきたんです、我が家へ。磯部家へやってきて、そこから 3年以上4年くらいが経ちますね。ずっとルアの部屋にいたんです。だから本当に思い出深いぬいぐるみ。てかマフィーちゃんグッズあるから、ちょこちょこ出してくね。大量にあるよマジで。靴下も全部ある、マフィーちゃん。でもさ、このお店すごい高かったんだよねちょっと今思うと本当にママに感謝してるんですけど、このお店のこのお洋服とても高くて、着1万円とかしてたんです今思うとありえないなと思っていまして、本当にママはすごいなと思ってました。1着1万円はするし、すぐイベント始まる、イベントみたいな始まって、何年以上は何々ってなるし頻繁にありましたハートいっぱいありがとう。先生なんか言われたらハッピーハロウィンって言ってやる。いや絶対、まずさ、なんでハートついてるってなるよね、その前にさ絶対なる。ちょっと確認させて、え、ついてない、ついてない、なんもない、なんもないってそう、当たったの、これ、この価格当たったよ本当に。ママウーバーまだお洋服あるの？あったら今度見せてほしい。オッケー。今ね、ここら辺にあるのあんまりないんだよね。ここら辺にあんまりない。何があるの？ここら辺にあるとしたら。あるとしたら、ちょっと待ってね。あるとしたらここだな。ちょっと待って。ほっ。あるとしたらこれ。おーおーおー、なんかダメだな、こういうのも何千円もしましたこれも高かったな確か。先生トリックはトリートって言ってやれってさこれもマフィーちゃんなんだよ、かわいいよね。これをこっちがアスマジックって書いてあって、これをこうやってました。え、なんか今つけるとなんかすごい、なんかヘッドホンだな、なんか
かわいい。こうやってすごく派手な伊勢丹で派手な人を見つけてたら私だったんです。絶対私見たことなかったかな。なんか昔から NGT48 さんのファンで結構劇場通ってるって方は私見たことあったんじゃない、勝手にだけど。耳当て冬に使えるかな。あの人はルアシだったんかーってなる、なるかな。おっと、あ、そういえばこれ貼るの忘れてた、ごめんね。今から貼ります。ありがとう、嬉しい。これから暖かく、暖かくていいんだけどね。うん、寒くなくていいけど、でも寒かったら寒かったでこれがつけられる。これつけないな。フォレノワールさん、タコありがとうございます。ごめんね、遅くなって。タコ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 ありがとうございます。そう、左右色が違うんです。よくアースマジックは部品が取れて、よく部品が取れてお店へ持ってって直してもらう時もありました。本当にアースマジック時代はいろいろあったな。マジ可愛いよね部品って。なんか例えばこういう、なんかこういうリボンが取れたり、靴もめっちゃ持ってたんですけど、靴のあのなんかパンプスってなんかのヒールなんですけど、ヒールのところがなんか止める部分が取れたり、まあなんかマフィーちゃんグッズちょっと持ってきて、そこら辺に。今ママウーバーが届きました。じゃん、あめっちゃ食べたかったこれ。シェイシェイですね、これは。届きました。そこは内緒です。待って、こんなのあったっけ。あ、え、これずっともともとついてた。え、なんか届きました。これもありました、見て。これは何だと思いますか。ごめんね、これウーバーの次にこの話なんだけど。あ、かわいい。え、これちょっとさ、ちょっと目が合ってない。今までよそ見してたのにさ、よそ見してたのに急にさ、これ帽子はちょっとさ、さすがにちょっと抵抗あるよね。これなんかしてくれてる、ママが今用意してくれてる。いろいろ。正解はティッシュケースです。朝から橋ありがとう。え、こちらこそ。ほーちゃんありがとうね。くまたはありがとう。仕事行ってらっしゃい、頑張ってね。ありがとう。何その顔ら。正解はあのティッシュケースです。ここから背中から出ております。しかもこのいつもある、すごいあるな。いろいろ届きました。シーシー、ママがいろいろ爪痕を残してって、あの帰ってくれました。ありがとうございます。見て、このお尻と、あとこのあれどこ行った、ハート、かわいいよね。あ、はあ、はあ、ここかわいいよね。もうおーって感じなんだけど、爪痕残して帰ってくれた。ここから出るんです。なんでここから出ようとしたんだろうね。ギリ変顔せ、いや変顔じゃない。違う、かわいくない。なんかれた、あとは他にいろいろあるね。ちょっと待ってね、本当に
本当に大量買いしてたよ。高かった。あ、ちなみにこれノベルティって言って、あの何円買ったらこれついてくるってやつです。あとはなんかマジでっかい爪痕ってママシモクマ、あの爪痕ってなんかいろいろ用意して帰ってくれたってこと。あとこれですね、ママが持ってきてくれた。あ、でかいでかいでかい、でかくて見えない。アースマジックって書いてあって、見える？ごめん、私が見えない。私今どんな状況、こう見える？あ、見えた。よし、オッケー。これマフィーちゃんとかでかいな、なんかこうやってあります。そう、これなんかタオルじゃない、タオルにもできるし、普通に毛布みたいにもできるので、何でも。これもノベルティです。あ、ブランケットっていうなんかタオルにはできないなってか思ったけど、確かにタオルにはできませんね。ブランケットです。結構でかいの。そう、これもね、ちょっと冬、これから冬なので使いたいと思います。こちらもノベルティです。そしてこちらもノベルティなんですけど、で服はさ、今度なんかそういう配信するね、紹介みたいな。ほぼ誰も興味ないと思うけど、まあ少しでも見てくれる人がいたら嬉しいなって感じでやってみたいと思います。見て、ごめんね、これまだ袋入ってない。あのね、未開封っていうかノベルティが今なんか、これ何だったんだろうね、何円以上だったんだろう、なんか1万円以上とかかな、1万円以上でなんか1個とかだったんだけど、ノベルティって。それがね、今このノベルティが4個くらいあって4個くらいあって、で今なんか1個は今使ってて、でだってもうこんなにいらないじゃん収納。これなんかさ、バッグなんだけど、こうやって持ち手がついてて、でなんか、なんだろう、キャリーケースみたいなとこ置けて、ガンって。まあさすがにね、その4個も開けないので、まだこれ未開封なんですけど一生開けない気がする。そう、こういうのも使ってます。これはね、私は今ね小物入れにしてます。ここに小物入れ入るのかって思うかもしれませんが、それに入れても満タンです、私は。本当にすごかったなって思う。これはね、マフィーちゃん、おこっち見てますね。メイクポーチした、いやメイクポーチするとこれでっかいからね、多分実際見たらでかって思うと思う。おはようございます。旅行はできないな、ここに入りはしないけど、メイクポーチはちょっとでかすぎる。マジかわいい、メイクポーチマジでかい。だって私がいつも使ってるメイクポーチこれよ、これで入るのにさ、どんだけ入れるみたいな。これだよ、いつも使ってるメイクポーチ。絶対でかいだろ。以上、マフィーちゃん紹介でした。ちょっと待って、お茶飲まさせて。イリカちゃんとか知ってるのかな、え、マフィーちゃんのことかな。ヘアアイロン入る、確かに。でもヘアアイロン持ち歩かないんだよな、この後お化粧増えるかもしれない。確かにね、いろいろね付け足すかもしれないから。ルイボスじゃないです。本日はごめんね、これめっちゃ飲みかけなんだけど、午後の紅茶、美味しい無糖香るレモンです。せっかくのおにぎり食べる、あのね多分時間間に合わない、ごめんね、多分合間に食べてるわ。しかもね、これ無糖なの、めっちゃ匂い美味しくて、
あ、加藤かなと思ったら無糖だから、ちょっと私そんなさ、私には合わなかった、お口に。お口には合わなかった。うん。私は今度、私ちょっとね、デブが言う言葉なんですけど、加藤を買いたいと思います。無糖飲んでる人ってかっこいいよね。偏見だけど。メイクポーチには気づかない。メイクポーチはないし、さすがに。そうそう、終わる準備ね。そうだよね。ブザービート、おお、ハルチンとこから来てくれたのかな、ありがとうね。僕も武藤より加藤、いやいや名字じゃないよ、名字は別に何でもいいですね。武藤より加藤ってなんかすごい、全部発音が違うね。武藤より加藤です。同じ値段なら加藤がお得ね。何なんだろうね。ママにもらったか分かんない。ママにもらったっていうか、ママがこれ持ってきなみたいな言ってた。私も加藤です。それでは、それではスクショタイムをしたいと思います。皆さんスクショよろしくお願いします。ありがとうございます。マフィーちゃんおいで。オッケー。今日のマフィーちゃんにしようかな。じゃあティッシュケースにしたいと思います。これ私肩に乗っけてたんだよね、一時期ずっと。こっち向いて、あ、向いた。なんか目合ってない気がするけど大丈夫かな。ありがとうございます。みんな大好きマフィーちゃんとお願いします。7時40分もちょっとマフィーちゃんと一緒に撮りますね。でも次はマフィーちゃんの紹介ライブはしないと思います。男女の方は見上げさせていただきたいと思います。13位メガネさん、ありがとうございます。12位ソルさん、ありがとうございます。11位ヤヒコの風さん、ありがとうございます。10位古川さん、ありがとうございます。9位カナリーさん、ありがとうございます。8位どこでもいるすごいすごいすごい、どこでもいるリスナーさん、ありがとうございます。7位ピーメガネさん、ありがとうございます。6位フォレノワールさん、ありがとうございます。5位アンデさん、ありがとうございます。4位メンタムさん、ありがとうございます。ベルアロ、ありがとう。3位小顔マンさん、ありがとうございます。2位ほうちゃんさん、ありがとうございます。1位りゅうさん、ありがとうございます。上位3名、タワーもありがとうございます。なんかね、なんか最終日もし配信することができたら、最後の配信でなんだろうね、100位から読んでいきたいなとか思っちゃったり、100位から壇上の方を読もうかなと思ったりしてます。次は7時15分からです。皆さんもしよかったら星とか投げてくれたら嬉しいなって思います。じゃあみんなバイバイしようかな。じゃあバイバーイ。15分まで待ってね。またね。て